関西鉄道クラブ動画へご視聴の皆様、こんばんは。というわけで今から鉄道模型を運転していきます。もう気がついたら3連休の折り返しが過ぎてしまいました。気がついたらですね、明日がもう3連休最終日となりますけど、なんですが、残念ながら3連休最終日ですけど、テンション低めで締めくくることになります。明日大雨の影響により。明日3連休最終日ですけど、大雨なのがちょっと残念ですね。というわけで、今から鉄道模型を運転していきたいと思います。まず、在来線機を右側へ出発した白色に黒と青色のラインの入った列車は、今年の3月16日をもって金沢乗り入れが引退する特急サンダーバードです。この列車は現在大阪から石川県の金沢までを結ぶ北陸特急列車です。さらに左方向へ出発した小豆色の電車は阪急電気鉄道の8300系通勤型列車です。この電車は阪急京都線や千里線、嵐山線、大阪メトロ高橋線などで普通列車、急行、臨急、特急などで活躍しています。在来線駅を左方向へ出発した緑色の列車は117系進行型列車です。この117系進行型列車はかつて東海道本線の3代目新快速シティライナーのアイとして活躍していた新快速列車が東海道本線を引退してからは湖西線や直線にも走っていましたが、去年の3月のダイヤ改正または2日系223系の置き換わりにより湖西線や直線でも現在では現役を引退しています。在来線駅を右側へ向かった銀色の列車は223系2000番台と225系6000番台進行型列車です。この列車は JR 東海道本線や山陽本線の新快速、快速、また福知山線では3番快速などで活躍する進行型列車です。ちなみに後ろより6両編成につながっております225系は2010年に登場し、もうすでに15年近く走っています。大岡駅を右側へ出発した
白色の列車は221系銀行型列車です。この列車は JR 東海道本線や山陽本線、関西本線、山陰本線、草津線、都西線、大阪環状線などで普通列車、山国快速、快速、宮古快速などで活躍しています。さらにですね、東海駅左方向へ出発したのは EM210 型電気機関車です。この列車は東海道山陽本線でも本線列車を運営しております。実況中継ライブ配信。オンラインホールドです。まもなく阪急電気鉄道松井さんだけが駅へと帰っていきます。やめることでいいかな。
まもなく在来線駅を通過していく青色の223系列車は、三和線や大阪環状線、日野国線の関空、十字開国や武漢開国、快速、普通列車としても活躍する人工型列車です。この223系人工型列車はある特徴がございます。それは他の223系と違い、座席数が3列しかありません。それはですね、キャリーバッグ、オフィススペースを確保するためでございます。それは。この青色の223系の一部の編成では、ここ最近、混雑問題の激しい坂の単位線でも活躍しています。青いね。それでは、各列車、空特駅へと帰ってきます。まず、特急神田川道路が在来線駅に到着します。続いて、続きまして、緑色の人工型列車117系が駅へと到着します。223系、225系、信号型列車も到着いたします。
青色の223系列車がまもなく対象列車となり駅へと到着します。それでは最後に EF210 型電気機関車と白色の快速列車が新幹線駅高架駅に到着いたします。まず2日が新幹線高架駅に到着しました。続いて EF210 型も駅へと到着します。コンテナ列車が駅に着いたようですので、これにて本日の模型列車の走行会を終了いたします。本日は3連休の中、関西鉄道クラブ動画へご視聴いただき、誠にありがとうございました。また、チャンネル登録、グッドボタン、高評価ボタンをよろしくお願いします。以上、中継でした。